ほどほどステーションセカンド、いにしえの国日本、日本会議カラスが提供します。ほどほどステーションセカンドの時間です。進行は私 MJ です。アシスタントは、はい、ふんちゃんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日はですね、ドガンドガンデラックス日本史編の中間解説、テーマは古の国日本。解説者はこの番組でドガンドガンデラックスを担当している谷口隊長です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ドガンドガンデラックス日本史編はまだシリーズの途中ですが、今回は中間的な解説なんですね。そうなんですね。その通りなんです。はい。で、ドガンドガンデラックスではですね、これまで中国、朝鮮、はい、でソ連、ロシア、はい、そしてアメリカと、まあ、日本周辺各国の近現代史を取り上げてまいりました。はい。ですが、言うなればこれは前座であって、この日本編こそがですね、はい、まあ、正味のドガンドガンデラックス歴史編になります。はい。で、日本史編はですね、この質量ともにボリュームが多くなってまいりますので、まあ、中間的な解説を設けた次第です。なるほどですね。そして日本史、はい、史編の冒頭ですね、私はあの日本史にはですね、大きく3つの特徴があると申し上げておりました、はい、そしてその特徴を一つ一つに沿って、今話を進めておりますけれども、今回と次回はその一つ目の特徴である古さについて、まあ、まとめたものになります。はい、わかりました。まあ、最初に、まあ、冒頭述べられていた日本史の3つの特徴について、はい、まずはお伺いしたいと思います。はい、はい、日本史の3つの特徴度はですね、古さと、はい、そして内向きさ、そして書き換えです。はい、でもうちょっと分かりやすくお話ししますと、この最初の古さというのはですね、まあ、そのまんま日本の歴史の古さになります。まあ、2000年以上ですね、一つの王朝、一系の国をずっと維持してきた国というのは、まあ、世界を見渡してもですね、日本を置いて他にありません。そうですね。まあ、この点日本の歴史は得意であって、まあ、似たような国さえないと言っていいかと思います。はい。なんかほら、中国3000年の歴史とかあるけど、あれは？あれですね。いろいろあれ言われますよね、中国。いろいろ言われるというかね、まあ、ぶっちゃけ言うと、まあ、いわゆる中国っていう、中国っていう中華人民共和国という国名ができて75年ぐらい、ね、そうですね、それぐらいですからね。はい。そうなんですね。地域ね、中華という地域ね。そうですね。そうですね。まあ、東亜大陸の東側っていう、キングダム、はい、キングダムで、まあね、漫画というかね、映画とかそういう部分ではね、あれでいいんじゃないかなと思いますけどね。あれが今の中国と完全に重なってはいないというのがね、現実ですよね。そうなんですね。はい。まあ、ヨーロッパにもですね、例えばイギリスだとかデンマークだとかスペイン、はい、あとスウェーデンなんかも長いんですね。まあ、歴史の長い国って結構あるんですけれども、でも一番長い、ヨーロッパでも一番長いと言われるデンマークでもですね、確か1100年なんですね。それぐらいですね。で、それ以外の国は1000年に届いていませんので、はい、まあ、日本の比ではないですし、古さに関してはですね、で、また先ほどあった中国では3000年の歴史という言葉よく使われますけれども、これはあくまで中国大陸中央部で、まあ、いろんな民族が争った、そういう地域の歴史になります。はい。ですから一つの国の歴史ではないんですね。ですから、まあ、先ほどおっしゃられた通り、中華人民共和国で言うなら今年で75年ですね。そうですね。で、繰り返しますけれども、この点やっぱり日本の歴史は得意でありまして、まあ、似たような国さえないと言っていいかと思いますね。そうですね。はい。それでは2つ目の特徴は、はい、はい、実はですね、日本はこのように長い歴史を有するにもかかわらずですね、実は日本が外国外敵、こういったことを意識して一個の国としてですね、ぐっとこうまとまって、対処したというのはですね、この長い歴史の中で
数回しかないんですね、うん、そしてそれ以外はですね、うん、普段外国の存在外敵の存在を意識することすらない、うん、まあ、うん、一族一党一門、うん、ファミリー間構造に明け暮れるような、そういう国なんですね、うん、古くは例えば蘇我一族と物部一族だとか、うん、あるいは平家一門、うん、源氏一門、うん、さらにはあの織田家あの豊臣家徳川家等々ですね、うんうん、今でもですね、まあ本当国益そっちのけでですね、うん、通り党益が重視されるような政治を見るにつけですね、うん、そういった風潮はあるんだなと私は思いますね、うんうん、なるほどね、はい、うん、じゃあ、日本が一つの、はい、ちょっと長い歴史の中でね、うん、一つの国としてまとまった時っていうのはどの時でしょうか。そうですね、うん、実はですね外敵を意識して、うん、そして日本が一個の国としてガッとまとまった時代というのが実は3回あります。3回、はい、1回目はですね、うん、飛鳥時代の大化の改新から律令国家の構築までの時代、うん、これが1回目なんです、ええ、そして次がですねまた時代ぐっと下がって鎌倉時代、うんうん、鎌倉時代のあの原稿をこれに備えて、ええ、そしてこれをしのいだ時代ですね、うん、鎌倉ですね、鎌倉ですね、はい、で3回目がですね、うん、幕末から明治にかけて明治以降のですね、うん、西洋列強諸国の、脅威にさらされ続けた時代、うん、この3回なんです、うん、でそれ以外の時代というのはですね、うん、実はあの意外に思えるほど国としての意識が希薄でですね、うん、そして本当内向きなんですね、うんうん、むしろ戦前とかですね、うん、よく戦争中のこととかがこう話持ってこられることあるんですけども、ええ、あの時の日本のようにはっきりとした国家観を持って、うん、そして危機意識を持って、うん、そして国民が一丸となって取り組んだ時代というのは、うん、実は長い日本の歴史に照らすとですね、うん、むしろ得意な時代だったと言えるんじゃないかなと思いますね、うんうん、なるほどですね、はい、ほら世界一一応古い歴史を持つ日本がほとんど外敵を意識しないで来れたっていうのはちょっと面白いんですけど、なんで、そうなんですね、ね、うん、まあ、これもちょっと後ろの方でまた、うん、いくつかね、理由もあるんですけれども、はい、そうなんですよね、これは本当面白いと思います面白い、うん、そして、3つ目の特徴なんですけど、はい、3番目の特徴はですね、うん、先の世界大戦が終わった後、うん、戦勝国によってこの歴史の書き換えというのが強要されて、うんうん、それが未だにですね、そうですね、大きいということなんですね、まあ、文書も起きたから、はい、まあ、その以前の歴史書というのもほとんどね焼かれてしまっているので、はい、やっと今再発見されたのが今ね、うん、ようやくその再販されてるような状況ですから ね、はい、そうですね、今やっと、うんうん、あの時に日本が何をされたのかっていうのを自覚し始めたようなところがあるんですけどね、うん、まあね、ごく一部の人だけが自覚し始めたのかなって思ってますけどね、うん、で、まあ、これは歴史問題だけに限らずですね、日本のあらゆる面に、まあ、今も大きな影響を及ぼしていると言えますね、うんうん、そうですね、はい、はい、まあ、どれもですね興味深い話なんですが、はい、まあ、今回は一つ目の特徴、うん、その古さについての、解説なんですよね、はい、ドガンドガンデラックスでは日本で一つの王朝、うん、一系の国が長く続いてきた理由を挙げられていましたね、うん、はい、はい、挙げておりました、ええ、ドガンドガンデラックスではですね、うん、その理由を2つ挙げておりました、はい、ええ、で1個はですね、うんうん、皇室がですね、うん、武力だけではなくて、うん、血縁関係の構築を重視して国づくりをこれまでずっと進めてきたという点なんですね、うんうん、はい、でこれについてはですね、神武統制、うん、としてですね、古事記、日本書紀に書かれておりますけれども、うん、はい、これはですね戦いによって敵を倒してですね、うん、倒した敵方をもう全滅させるというのではなくてですね、うん、そうではないんですね、うん、かつての敵方に属したところからですね、うん、天皇のお妃様をめとって、うん、そしてやがて生まれてくる双方の血を受け継がれた方にですね、うんうん、この国の次の統治を託すというやり方なんですね、うん、神武天皇は
あれ大和地方の長常彦らですね、うんはい、旧支配者と戦いますね、そうですね。そしてそこに兵を進めていくわけなんですけれども、うん、その後ですねこの戦いに勝って斬敵総統をしたとかいう記録はどこにもないですよね、うん、むしろそこで平和が保たれていた様子がうかがえるようなことがずっと書いてある、うん、でそういった中神武天皇はその大和地方でですね、うん、姫たたら伊豆姫という方をお妃様としてめどるんですね、うんうんうん、そして多分ですね、うん、この結婚で大和地方の人たちはですね、このはるばる宮崎というか日向の国からやってきたこの神武天皇一行を見る目がですね、うん、変わったんだろうと思いますね。あ、なるほどね。でそのベースにある考えはですね、うん、たとえ寒火を交えてもですね、うん、それが終わればですね全部水に流すという考えなんですね、うん、そして姫たたら五十姫との間に3人の王子が生まれますけれども、その中の神無川耳の御事という方を皇太子とされる、うんうん、このようにして日向と大和、うん、両方の血が入った人が次の天皇になって国を治めていく、うんうん、はい、まあ、ヨーロッパでも他のアジアでもですね、うん、敵は殲滅する、皆殺しにするというのが、うん、まあ、常識というか習わしでしたから、これはやっぱりね得意なやり方なんだろうなと思いますね、うん、なるほどですね。まあ、そして、もう一つ、はい、国土の面から見てもその理由が述べられてましたよね。そうなんです、もう一つはですね、うん、日本の独特の国土環境なんです、これはですね、周りを海に囲まれていると、うん、だから敵からの侵略を受けにくいというそういう面だけじゃないんです、実はですね日本は海に囲まれています、うんうん、で山も多いんですね、うん、そして春夏秋冬、うん、四季がはっきりとした美しい国なんですけれども、実は美しいんですけれども世界で最とも自然災害の多い恐ろしい国でもあるんですね。過酷ですよね。そうなんです。今もね、プレートが動く動かないってそうです、ね、やってるんですけど、それもにプラスして台風もね、台風もたくさん来ますね。そうなんです。で、この日本列島というのはですね、ユーラシア大陸から離れて、まあ、鬼門から裏鬼門に向かってカーッと伸びる列島でですね、火山列島で、しかもこの細長い国土の中に世界の活火山の実に 7% が集中してるんですね。このため国土の多くは山岳地帯になっておりまして、地震や火山活動が多いんですね。加えてその山岳部には脆くて崩れやすい風化岩、これが多く残されておりまして、まあ、不安定な地質を作る一方でですね、まあ、先ほどおっしゃられた通りモンスーン気候の影響によって集中豪雨、これが起きやすくて、土砂災害とか河川災害、これも起きやすいんですね。つまりこの火山列島はですね、地質が安定した大陸とはまるで異なってて、実は地球上で最も自然災害に見舞われやすくて、住むにしては厄介で過酷な場所でもあるんですね。まあ、実際日本の歴史はそれを物語っております。まあ大昔からですね、災害と復興のずっと繰り返し、もう言い方を変えたら自然災害との戦いなんですね。外国との戦いもありましたけども、大抵は自然災害との戦いの歴史で、こういう国土環境がですね、まあ、日本人の特徴、例えば勤勉さだとかそういったものを生んだと同時にですね、まあ、いろんな人が何かあったら協力し合う、とにかく協力し合う、力を合わせる、まあ、稲作と災害というのはね、自分一人ではできなくて、やっぱりね、周りの人と協力せないかという部分ですよね。そこが、つまりさざれ石こそが岩尾になるという、独特の考えを生む元になったんだと思いますね。なるほどね。はい。でも、そのいろいろな面があってですよ、これまで一系の国が続いたのは奇跡のような気がするんですけど。そうですよね、うん、まあ、一つの王朝一系の国がこれほど長く続いたというのは本当はやっぱり奇跡かもしれないですね、まあ、世界では多くの王朝が出てきてはそれが潰される、新たな王朝にとって変わる、まあ、優勝劣敗、強い者が勝って弱い者は淘汰される、それが自然だと、王朝交代が起きるのは当たり前だと、考えられている中で、
日本だけが一つの王朝がずっと続いている、うん、そして日本ではですね、初代の神武天皇から金城陛下に至るまで2000年以上、126代にわたって、その父親をたどればですね、神武天皇に行き着く男系のルールによって、一系の皇室がもうずっと保たれてまいりました。まあ、天皇の下でですね、政権を担っていた為政者は、まあ確かに時代によって変わったりするんですけれども、皇室そのものはですね、変わらずにずっと続いております、はい、で何回かはですね、やっぱ危うくなることがあるんですけども、まあ、そうですね、うん、はい、でもその度にですね、必ず正常化の動きが起きるんですね、うん、はい、でそれは日本は天皇の国である、うん、それがあるべき姿だという意識がですね、うん、もう大昔からもう共有されている、うんうん、これはやっぱ考えると不思議とも言える面がありますよね、うんうんうん、まあ、先ほど、まあ、男系のルールは、うん、と言われましたけど、まあ、皇室はですね、うん、明確なルールをずっとやっぱり維持してきたんですもんね。そうなんですよ、はい、明確なルールです、ええ、そうやって維持されてきましたね、うん、ルールがなくてその時々で適当に決めてきたわけじゃないんですね、うんうんうん、で今ですね、皇位継承問題って取り沙汰されてるんですけれども、うんうんうん、この問題は今になってですね、慌てて自由な発想でルールを作って、そして天皇を選ぶという問題ではないんですね、うん、本当はね、まあ、2700年続いてきた国をね、ここ数十年のその議論によってそれを変えるなんてね、はっきり言ってありえない話ですよね。そうなんです、うん、皇位継承問題は伝統継承問題なんです、要は2000年以上続いたこの国の伝統を守るか、それとも私たちの代でそれを壊すか、ぶっ潰してしまうか、うん、このどっちかというのをあんまり大きく報道しないもんね。ね、そうでしょう、うん、で残念なことに今の日本にはこれを壊そうとする政治勢力があるんですよね、うんうん、でだからこういった人たちはですね、この皇位継承のルールとかそういったことに関する国民の知識不足ですね、うん、関心の不足、認識の不足につけ込んで自分たちに都合のいい、うん、世論の形成を試みようとしてますね。まあね、まあ、国民にね、説明しようともしませんしね。ね、だからドガンドガンデラックスではそのことにだいぶ警鐘を鳴らしました。うん、はい、はい、まあ、その男系のルールについて、まあ、再度ですね、うん、ちょっとお話ししていただきたいと思います。わかりました。はい、天皇の血筋、いわゆる皇統ですね。はい、ええ、でこれは単純なですね、うん、親から子への親子継承ではないんです。うんうん、起点はあくまで初代天皇である神武天皇なんですね、はい、でここを起点とした男系継承のルールによってこれまで維持されてきました、うん、それはですね、お父さん、ええ、父方、さらにその父方というふうに父方をずっと辿っていくと神武天皇に行き着く方に皇位を継いでいただく、ええ、こういうルールなんですね、うん、母方じゃダメなのかって言ったらダメなんですね、うんうん、あくまで父方、つまりそれで伝統を作ってきたわけなんです。母方の方じゃね、これいわゆるもう X 遺伝子 Y 遺伝子のいわゆる科学的な話でも、X 遺伝子はもう辿れないっていうのがね、もうよくもう分かってる話ですからね、うん、でもそれが昔から理解できてたっていうのはすごいね。びっくりよね。でまあ、そこでどう理解してか分かんないんですけども、要はもうこれまで2000年以上1回の例外もなくそうやって天皇を選んできたわけなんですね、ずっと遡ってっていうのもあったんですよ ね、うん、ね、そうです、かなり遡ってここまで戻ってまた繋ぐっていう例もありましたね、携帯天皇の時とか、そしてそれだけじゃなくて歴史上8名の女性が皇位に就かれていますけれども、この女性天皇はいずれもですね、自分のお父さんが天皇であった方なんですね、だからこの場合は女性であっても男系の女性天皇になりますね、そうなんですね、はい、女性天皇と女系天皇ってよく言われますよね。言われますね。それを多分過去に女性の天皇がいたから、もうどっちも同じだろうってこう理解されてる、まあ適当に
じゃないけど、ね、勝手に理解されてる人がいるんですけど、ちょっとそこを詳しく教えてもらったらいいかな、ね、まさにそこをですね、うん、曖昧にしたままっていうのがよくありますね、うん、でもですね、この違いこそがですね、女性天皇と女系天皇、うん、この一字違いですけど、これこそが一番重要な点なんですね、うん、そうですね。で、意図的にこれを曖昧にしたままですね、うん、民意を問うようなこともなされたりしますね、ええ、もう本当にいやらしいですね、うん、女性天皇というのはですね、うん、あくまでその天皇が男性なのか女性なのか、その性別を示す上でですね、女性の天皇を指す言葉を女性天皇と言います、うん、はい、で、先ほど述べた通りですね、過去8名の女性が皇位に就かれていらっしゃいます、ええ、で、これに対して女系天皇、系天皇というのは皇位継承のルールを指す言葉です。ルールですね、うん、これまで父方をたどっていくと神武天皇に行き着く方に皇位を継承していただくというルールを壊して、ええ、まあ、父方にこだわらずとも母方をたどって神武天皇に行き着く方に皇位を継がせるでもいいだろうと、うん、まあ、要は過去にはない天皇の選出方法を指す言葉になりますね、うん、女性天皇はこれまでいらっしゃいましたけれども、女系天皇は過去に一度もありません。そうですね。はい。っていうか、この言葉自体がそもそも、ない言葉ですよね。そうです。作られた言葉じゃないですか。作られた言葉ですね。うん、だからもうこれは伝統を壊す考えなんですね。うん、まあ、これを曖昧にしたまま、世論調査的なことをやられたりとかですね、それを国民の声と言われたりとかする、本当にね、油断も隙もないなと思いますね。マスメディアには本当、油断も隙もないというふうに思います。はい。女性と女系では全く違う、意味が違う。そうです。で、過去にいらっしゃった女性天皇はもう男性の天皇と同じっていう意味ですね。女系じゃない、女性の方がですね。そうです、うん、で、天皇であるという点においてはですね、女性天皇も男性天皇も同じなんですね、うん、ただですね、違うところもあって、こういった男系の女性天皇の場合はですね、うんうんうん、さらにその次の天皇を選ぶときに考慮しなければいけなくなるんですね、うんうん、つまりその女性天皇のお子様は、うん、女性天皇のご主人となる方も皇統を有する方でない限り皇位を継ぐことができないんですよ、うんうん、でもしもその女性天皇が一般の方と結婚された場合は、うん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 、そのお子様にとって父親は神武天皇に通じる系統ではなくなりますので皇位を継ぐことができませんし、はいはいはい、第一今はですね、皇室典範の規定で、うん、一般男性とご結婚された女性の皇族の方は、うん、まあ、その時点で皇室から離れることになります、うん、この間 K さんとご結婚された眞子さまはその例になりますね、うんうん、はい、なおこれまで8名の、ええ、女性天皇のうちですね、はい、4方は、うん、天皇の未亡人でした、はい、ですからそのお子様も皇位をお継ぎになりました、うん、でも残り4方は独身でいらっしゃったことからですね、はい、その次の皇位は皇位については皇統を引く全く別の皇族の方に継がれていらっしゃいます、うんうんうん、はい、まあ、ですから男性天皇も女性天皇も天皇としては同じなんですけれども、その次の代への皇位継承という点から見るとですね、女性天皇というのはまあ中継ぎ的なものと捉えられておりましたね。そうですね、はい、はい、で今はですね、そういうふうな女性の天皇というのはですね、認められていないんですね、うん、でこれはですね、皇室典範で、皇位は皇統に属する男系男子がこれを継続する、うん、継承するという、はい、規定があります、で元々ですね、日本本来の、うん、皇位の継承というのは、うん、女性天皇を昔は容認しとったわけなんですね、うん、でも明治になってルールを変えるというよりはより厳格に、うん、まあ、天皇を選ぶ幅を狭めるような形で、こういった、まあ、女性はなれないよという縛りを設けたんですけれども、うん、今のようにですね、多分皇位を継承できる方が極端に少なくなる事態をですね、うん、多分予想していなかったんだと思いますね、うん、ですね、多分ね、まあ、親戚効果っていうのがね、うん、ありましたからね、はい、まあ、戦前まではね、はい、まあ、本当
もっとたくさんの宮家が、ね、存在して皇位を継げるいわゆる有資格者っていうのがたくさんいらっしゃったんですけどね、うん、そうなんです。その体制が、今はちょっと親戚交換によって、なくなってると、まあ、これがね、そうなんですね、GHQ のやり方だったのかと、そうですよね、思ってしまいますよね、はい、まあ、まさにそうだったんですね、うん、で戦前まではですね、おっしゃる通り万一の時にですね、うん、皇統を継続継承できる方を広く確保するために、日本には一定数の宮家、うん、これが存在しておりました、しかしその宮家は戦後そのほとんどがもう廃止されたんですね、うん、はい、で今安定的な皇位継承がとても難しい状況になっております、うん、はい、でちなみにですね、現存する宮家、うん、これは昭和天皇のご兄弟筋となる三笠宮家と高円宮家、うん、はい、そして上皇様の、うん、ご兄弟筋にあたる常陸宮家、うんうん、そして金城陛下のご兄弟筋になる秋篠宮家、はい、この4つしかないんですね。そうですね、はい、そうですけど、ですけどね、うん、この4つのうちですね、三笠宮家と高円宮家と常陸宮家のこの3家はですね、宮家を継承できる男性皇族がいらっしゃらないので、はい、このままでは天皇の皇位継承を助けることができないばかりかですね、うん、その当該宮家そのものも断絶が確実なんですね、うん、はい、そうですね、そうなんです、まあ、大変な状況なんですよね、そうなんです、今ね、皇室というのはですね、はい、まあ急がなければならないと、まあ、思いますが、中には危ない意見も出てきますからね、うん、そうなんですね、はい、もう今はですね、廃止された旧宮家の男系、男系男子をですね、皇籍に、復帰させる案、養子案とかいろいろ検討されておりますけどですね、中にはですね、自由発想による思いつきのような意見とかですね、まあ、他国の王室を参考にしての意見とかですね、いろいろ見られるんですね、うん、でもこれはですね、あんまりですね、自由な意見というのはですね、この2000年続いてきた伝統を、うん、日本の歴史と伝統を壊しかねない、そうですね、はい、そうよね、そしてまた世界に残った、うん、唯一の血統を絶やしかねない権勢を帯びるんですね、うん、これね、それと我が国の分断をも生む可能性っていうのがあるんじゃないかなというふうに思いますけどね、そうですね、うん、やっぱりこんな勝手なことをやられてもですね、納得しないですよね、そうですよね、うん、で腹立つっていうかですね、ちょっと意外に思うのはこの適当なこと言うなよっていう感じがするよね、自民党の中にもですね、こういった意見を平気で主張される方もいらっしゃるんですね、いらっしゃいますね、これは本当にがっかりさせられますね、がっかりというか分かってやってるのか、その知識が足りないのか、もうどっちなのかもうよう分からんですよね、知ったかした顔して言ってるよね、もうなんかって感じ、はい、そうですよね、分かって言ってるのかっていうところなんですよね、いや分かってるんだったらきちんと有権者に説明をしなさいよと、うん、うん、思いますけどね、そうなんですね、はい、ただ思いつきでね言ってるような気もせんでもない、うん、そうなんですね、まあ、議員の方には本当はそういったふうに思うんですけど、うん、でも私はもっとですね深刻なのはですね、多くの日本人が戦後ですね、自国の歴史だとか、皇室の歴史、こういったことを教えられてない、知らない、こういう現状が最も深刻だと私は思いますね、これが一番の危機、だからそういったとんでもない案にもですね、安易にやっぱり理解を示す方もいらっしゃるんですね、そうですね、だからぜひ多くの方にですね、日本の歴史をですね、知っていただきたいなと思いますね、本当ですね、はい、ありがとうございます、そうなんですね、もう繰り返すんですけれども、2000年以上ですね、一つの王朝一系の国、はい、これを維持してきた国というのは世界を見渡して日本だけなんですね、それをね、誇りに思ってやはり守っていかないかんものは守っていかないかん、そうです、変えていく部分は変えていかないかんということですよね、そうですね、はい、その変えるところもですね慎重にですね、これらの伝統を無知によってですね、私たちの代でぶち壊してしまうということはですね、その後ろの世代に対しても責任を負うということになりますからね、はい、それを記念する次第ですね、はい、ありがとうございます、さあ本日のほどほどステーションセカンド、
いかがだったでしょうか。本日の放送や過去の放送は YouTube でもご視聴できます。 YouTube で FM 唐津ほどほどステーションとご検索ください。本日はこれまで。皆さんも一日ほどほどにお過ごしください。さようなら。